出れないのさ、まだ小さくて。こっちから出ないんだ。よいしょ、はい、はい、リオちゃんね、体調取れます。よいしょ、187、うん、まあ、あのそれはね、全然悪くないですけどね。はい、ごめんね、ちょっと顔見してもらおうかな。顔見せてもらおうかな。ちょっと口の中、よっ、痛いか。ごめんね、ちょっと口の中見せて。まあでもさ、あの口腔粘膜、口の中の色、はい、いいと思いますよ。あ、で、お腹、ごめんね、触らしてね、はいはい、お腹の中もあの変なしこりはない。あ、はい、まあ、めちゃちっちゃいのは分かんないですけどね、はい、そこそこ大きい変なしこりができることあるんですよ、はい、それはないと思います。わ、はい、かりました。はい、じゃあこれは引き続きね、こうやってつけてください。これは検査の代わりです。あ、はい、じゃあ今からね、ちょっと血流を良くする治療、はい、それからあと酸素ちょっと やらさせてもらっていいです、はい、で、まあ、ペレット食べた方がもちろんいいんですよ。で、ペレットに相当するのが臨床症、はい、だからペレットの食べが少なかったら臨床症しっかりやってください。それにプラスもう1年5ヶ月だからあの脂肪の多いもの、ひまわりとかさ、はい、ナッツとかやっちゃっていいですからね。あ、それから野菜は食べるんでしたっけ。野菜はすごく食べます。野菜は残さず。野菜何でしたっけ。ブロッコリー、人参、豆苗とかリンゴとか抗戦小説のこっちちょうだい。もやしとか、うん、だからブロッコリー、前言いましたっけね、ブロッコリーと人参とそれから何ですか、かぼちゃですね、かぼちゃ、椎茸、まあそのうちのどれかがこの子の筋肉作ってくれるから、はい、筋肉ってのも肺の前に筋肉だけじゃないですからね、胃腸の平滑筋という筋肉だし、膀胱とかもね、それからあと、あ、心臓ね、心臓も筋肉ですね。その 3種類の筋肉があるからどうしても衰えてきちゃうもんですかね、1年半過ぎると。だからもう今からそういう野菜どれかを食べていただけると非常にいいかと思います。はい、ごめんね。はい、じゃあこのまま抗戦照射療法をしちゃいますよ。あ、なんか出てきちゃうからね、軽く 出ますね、この子ごめんね、入れないでね。はい、それじゃあね、はい、一回止めます。